あおお、お風呂さんがリッター。おお、これをやれないみたいなね。ちょっとみんな真剣やね。全然アウト。いや、ちょっと待って、俺もね、真剣に考えなきゃいけない。なんか録画しとったらテンションが違うじゃね。違うじゃん。ああ、出たこいつ。あ、うお、ナイスアウトン。ちょっともうちょっと煽ってほしいな。くそー、やばいやばいやばい。ああ、よし、ちょっと次本気でいこう。よし、次本気でいきます。